時は1724年4月22日の明け方、プロイセン東部の港町ケニヒスベルクの細い路地の奥にある小さな家で一人の男の子が生まれた。後に世界の哲学を書き換えることになるイマヌエル・カントである。だがその朝、誰一人としてそんな未来を知る者はいなかった。そこにあったのは貧しい職人の家と痩せた母の腕とまだ弱々しく泣く小さな子供だけだった。父は蔵職人だった。朝から晩まで革を打ち、縫い、働き続けても家計はいつもギリギリだった。母、アンナ・レギーナは学問のある人ではなかったが、子供の魂に火を灯すことのできる人だった。彼女は夜になると子供たちを寝かせる前に聖書の言葉や星の名前や正しく生きることの意味を語った。その教えは難しいものではない。ただ一つだった。誰も見ていなくても正しいことをしなさい。それが母の信仰であり、母の生き方であり、後にカントの骨になる言葉だった。5歳の夏、母は彼を町の外れの丘へ連れて行った。月のない夜で、空には星がこぼれるほど浮かんでいた。母は草の上に座り、指で北の空を示した。あれが北極星。星はね、決して道を見失わないの。私たちが迷っても、星はいつもそこにあるのよ。幼いカントは母の指の先とその先にある光を見つめた。その時の星空は彼の一生の底に沈んで消えないものになった。だが家は貧しかった。兄弟姉妹は多く生き残ることそのものが難しい時代だった。冬になれば壁の隙間から風が吹き込み、黒パンは薄く、スープはいつも足りなかった。それでも母は貧しさを言い訳にしなかった。今日食べるものが少なくても子供に教える言葉だけは減らさなかった。人は何を持っているかではなく何を守るかで決まるのだと彼女は自分の暮らしで教えていた。当時のプロイセンで貧しい職人の子が良い学校へ入り、さらに大学へ進むというのはほとんど奇跡に近いことだった。才能があるだけでは足りない。学費がいる。推薦がいる。家の理解がいる。そして何より、そんな場所へ行けるはずがない。と、最初から人を押し返してくる目に見えない壁を越えなければならない。カントは、まさに、その壁の前に生まれた子供だった。親に財産はない。家柄もない。学問の蓄えもない。一歩間違えれば、入学の門の前で、そのまま押し返されても、少しも不思議ではなかった。だから彼の人生は、後年の成功以前に、まず、学ぶ場所へたどり着いたこと自体が、すでに、一つの戦いだったのである。8歳になった春、カントは厳格な学校、コレギウム・フリデリキアヌムに入れられた。職人の子が入るにはあまりに場違いな学校だった。母がどうやって学費を工面したのか、彼は生涯はっきり知らなかった。ただ、ある日から母の指輪が一つ消えていたことだけを覚えていた。その小さな喪失の中に、家族がどれほど無理をして彼を学ばせようとしたかが静かに沈んでいる。学校は冷たかった。朝早く起こされ、何度も礼拝に出され、罪を告白させられ、涙を求められた。だがカントはうまく泣けない子供だった。嘘の涙を流して許されるくらいなら、黙って罰を受ける方を選んだ。鞭で打たれ、壁に向かって膝をつかされても、彼は迎合しなかった。幼い彼は、すでに世の中に折れない場所を一つ持っていた。
それは誇りではない。母から受け取った見えない真だった。救いはラテン語だった。教師が涙を求める代わりに正確さだけを求める時間。そこでは貧しさも家柄も体の小ささも関係なかった。彼はたちまち頭角を現した。だが才能があっても本は買えない。本一冊は家族の食事何日分にもなった。彼は友人に頼んで本を借り一晩で読み翌朝返した。裕福な同級生たちは最初は哀れみ半分で貸したのかもしれない。だが翌朝どのページを開かれても内容を言い当てるこの小さな少年を見てやがて態度を変えた。彼は貧しかったが卑屈ではなかった。持たないものの静かな気迫がそこにはあった。13歳の冬、母が倒れた。病人を見捨てられず看病に通い熱病を移されたのだった。近所の人々は危険を恐れて近づかなかったが母は行った。誰も見ていなくても正しいことはしないといけません。そう言ってその言葉通りに生きその言葉通りに倒れた。寝台のそばでカントは母の冷えていく手を握っていた。星を指したって襟元を整えてくれたって毎晩自分に言葉を渡してくれたってその手がもう戻らないところへ行こうとしていた。彼は泣かなかった。泣くより先に母の指を一本ずつ揃えてやった。その沈黙の中で彼は一つの生き方を受け継いだ。失ったのは母だった。残ったのは母の愛だけだった。だがその愛だけで彼は一生を生きることになる。父もまたほどなく世を去った。大学で学び始めていたカントは学位を取り切る前に家を支えねばならなくなった。妹たちがいた。パンが必要だった。学問は腹を満たさない。夢だけでは家族は生きられない。彼は大学を離れ家庭教師になった。ここからの年月は華やかな伝記には短くしか書かれない。だが彼の生き方を語るならむしろここが中心だった。田舎の屋敷で彼は雇われ人として暮らした。子供たちに軽んじられ家族の食卓の端に座らされ狭い部屋で眠った。大学ではニュートンやライプニッツを論じていた青年がここでは文字を覚えない子供に根気よくアルファベットを教える。屈辱だったに違いない。だが彼は嘆かなかった。自分の不運を語ることで妹たちの腹が満たされるわけではないからだ。ここでも彼は夢を捨てたのではなかった。夢を一旦脇へ置き、家族を先に守ったのである。その順序を守れる人間は強い。自分の願いが本物であるほど、それを一時退かせることは難しいからである。夜になると彼は別人になった。屋根裏の小部屋でろうそくを灯し、借りた本を開き、ノートに書き写した。誰に命じられたわけでもない。誰に褒められるわけでもない。それでも書いた。昼はキムの家の子供を教え、夜は自分の未来を教えた。その繰り返しだった。寒さで指がかじかんでも、眠気で文字が揺れても、彼はやめなかった。今日の自分には何もなくても、明日の自分に渡せる1ページだけは残そうとするように、彼は書いた。人に見せるためではない。自分が自分を見失わないために書いていた。やがて大学に戻り、思考師として教壇に立つようになってからも苦しさは終わらない。むしろ別の形でもっとむき出しになった。思考師には給料がない。学生が来なければ
そのまま生活が細る。少しでも、つまらない、わかりにくい、と思われれば、受講生は減り、明日のパンが遠のく。講義は、学問である前に、生活だった。一つの説明のまずさが、そのまま夕食の貧しさにつながる。一つの退屈さが、そのまま来月の家賃の不安になる。そういう過酷な場所で、彼は教えた。だからカントは、面白い授業をしたかったのではない。面白く、わかりやすく、心をつかむ授業をしなければ、生きていけなかったのだ。どう話せば、人が耳を傾けるか。どう例えれば、難しいことが届くか。どうすれば、学生が次の講義にも来てくれるか。それを、ほとんど命がけで学んだ。しかも、その講義の場は、生活の糧であるだけでなく、彼自身の思索を鍛える場でもあったのかもしれない。週に20時間を超える講義を、あれほど生き生きと、こなし続けたのは、話しながら考え、教えながらつかみ、学生たちの前で言葉を試す、その時間そのものが、彼にとって重要な手がかりを与える場所でもあったからかもしれない。苦しさを、ただ苦しさのままで終わらせない。不利を、ただ不利のままで受け取らない。与えられた困難の中から、次の一歩のための手がかりを拾い上げる。そこに、彼の凄みがあった。彼は、書斎の中だけで完成した思想家ではない。人の前で言葉を失えば、そのまま生活が崩れる場所で、伝える力を磨いた人だった。後に、大学きっての人気教授になった背景には、この切実な修練がある。理論家に見えるカントは、実は生きるために一流の話し手になった人でもあった。しかも彼は、ただ話がうまいだけの人ではなかった。人を安心させる社交性があった。相手の知性を傷つけずに会話を運ぶ稀な品位があった。厳しい思索の人でありながら人間の温度を失わなかった。そこがまた彼の大きさだった。それでも正式な教授職は遠かった。応募しても落ちる。また落ちる。さらに落ちる。周囲の者が先に席を得ていく中で彼だけが思考師のまま年を重ねた。貧しさは続き、体は丈夫ではなく、背も低く、見栄えもしない。後ろ盾もない。金もない。健康な体もない。家柄もない。あるのは、母から受け取った言葉と、自分で積み上げたノートだけだった。ここでもまた、彼は、本来なら、そこにいてはならないもの、として、見えない壁の前に、立たされ続けていたのかもしれない。学ぶ門をくぐるときにも壁があった。教える側へ回ってからも、なお壁は消えなかったのである。時には一日一食で済ませることもあった。空腹は思想を高めるものではない。ただ鈍く、長く、人を削る。朝に飲んだ薄い飲み物だけで昼を越し、夜になってようやく硬いパンを口にする。そんな日もあった。その頃、カントのそばには、ジョゼフ・グリーンという友がいた。イギリス出身の商人で、後に彼の生活の秩序にも影響を与えることになる人物である。グリーンは豊かな財産を持っていた。だが、二人の間を結んでいたものは、施しではなかった。金でも地位でもなく、知性への敬意だった。カントもまた、その差に、卑屈になる人ではなかった。持たないものが、持つものの前でこびない。その静かな自尊が、彼にはあった。安易な援助を受ければ、自分の思索のどこかに、見えない歪みが生まれることを、彼は本能的に、避けていたのかもしれない。人に養われることが、そのまま人に考えを預けることになるとは、限らない。だが、カントほどの人間なら、
そのわずかな影さえ嫌ったとしても不思議ではない。思想の独立は生活の独立と無関係ではない。そう感じていたとしてもおかしくはないのである。孤独の長い人生にあって、この友情は彼にとって一つの確かな日だった。だが彼はその貧しさを芝居にしなかった。哀れみを引き出すために見せびらかすこともしなかった。空腹は空腹として引き受け、講義の時間になれば襟を正して教壇に立った。腹が減っていることと言葉を粗末にすることは別だとでも言うように。そして彼は空腹のただ中にあっても哲学のことを考えている時だけは心のどこかで満ちていたのかもしれない。体は飢えていても思索は飢えていなかった。むしろ何も持たぬものにだけ見える光を彼はその上の中で一層鋭く見つめていたのかもしれない。ロシア占領の時代、彼は完全な英雄でもなかった。忠誠を誓う書類に署名した。折れたと言えばそうかもしれない。だが彼は自分一人の誇りのためだけに生きていたのではない。妹たちがいた。送るべき金があった。教団を失えば生活が崩れる。彼は理想だけで空腹を満たせる人間ではなかった。だから署名した。そのことを彼自身も苦く感じただろう。だがそこで自分を壊さなかった。完全でなくてもなお正しくあろうとする。それが彼の強さだった。折れないことだけが強さではない。折れた後でも自分を捨てないことの方がもっと難しい。妹たちのために自分の取り分を減らすこともあった。自分が食べるはずのパンを半分にして家へ回す。自分の空腹より家族の空腹を先に数える。それは霊友的な自己犠牲としてではなく、ほとんど習慣のように行われた。嘆きながらではなく、黙って、なぜ自分ばかり、という代わりに、今日はこれで足りる、と決める。その静かな決断の積み重ねが彼の人格を作っていった。40歳を過ぎた頃、安定した教授職の話が来た。受ければ暮らしは楽になる。家族にももっと送れる。だが、それは彼が本当に進みたい道ではなかった。彼は断った。何も持たない人間が最後まで手放さなかったもの。それは自分の進むべき道への感覚だった。貧しいからといって、どの道でもいいとは思わなかった。苦しいからといって、自分の中心まで売り渡しはしなかった。ようやく正教授になってからも、すぐに退著が出たわけではない。10年を超える沈黙。書けない。考えはある。だが、形にならない。一行書けば、次とぶつかり、一章書けば、全体が崩れる。周囲から見れば、何も生み出していない人間に見えただろう。噂も立った。おかしくなったのではないか、と。だが彼は、止めなかった。自分の中で、まだ真実になりきっていないものを世に出すことを拒んだのである。遅いことを恥じなかった。未完成のまま急ぐことの方を恥じた。そして、50代後半になって、ようやく、純粋理性批判。勝てる。だが、すぐには理解されない。難しすぎる。誰にも読めない。酷評もされる。普通なら、ここで折れる。長年の苦闘の末に出した本が、誰にも届かないのだから。だが彼は、また嘆かなかった。では、もっと届く形で書き直そう。そう考えた。自分の真理を守りながら、伝え方を変える。それが、彼のやり方だった。頑固なのではない。諦めないのである。彼の人生を見ていると、
不思議なことに気づく。この人はほとんど何一つ持っていない。金もない。健康な体もない。高い身分もない。未丈夫でもない。若くして成功したわけでもない。時代に守られたわけでもない。むしろ失うものばかりだった。母を失い、父を失い、青春を失い、機会を失い、時間を失った。それでも最後まで自分を失わなかった。そこがすごいのだ。彼はないものを数え続ける人ではなかった。あるものを守る人だった。母の愛、家族への責任、今日のパン、明日の講義、まだ書けていない一冊の本。その小さな、しかし本当に大切なものを彼は一つずつ守った。だからこそ彼の人生は偉大なのだと思う。業績が偉大なのではない。業績を生んだ生き方が偉大なのだ。現代の人間はすぐに比べてしまう。持っていないものを見て遅れていることを恥じ、恵まれないことを嘆く。だが、カントの人生は別のことを教える。ないものを嘆いても始まらない。自分に残されたものをどう使うか。今日の苦しさの中で、なお何を守るか。人はそこからしか立ち上がれないのだと。5歳の夜、母は言った。星は決して道を見失わない、と。カントの一生はまさにその言葉の証明だった。彼は何度も迷っただろう。折れもしただろう。遅れもした。貧しく、病弱で、小さく、報われない時間の方がずっと長かった。それでも彼は自分の星を見失わなかった。だからこそ彼は偉い。世界を変えたからではない。何も持たないまま自分の道を捨てなかったからである。もし彼の人生から何かを学ぶとしたら、それは才能があれば勝てるということではない。そうではない。持たないものでも、遅いものでも、弱いものでも、理不尽に何度打たれても、嘆きに沈まず、守るべきものを守り、自分の時計で歩み続けるなら、人は最後まで人間として立っていられる。そのことだ。カントは恵まれた人間の勝利ではない。何も持たない人間の長い時給である。金がなくても、家柄がなくても、後ろ盾がなくても、丈夫な体がなくても、すぐに認められなくても、何度も落とされても、家族を背負い、空腹を抱え、孤独の中で夜を越えながら、それでも自分の夢を捨てなかった。その果てに、彼は晩年になって、ヨーロッパの哲学の地盤、そのものを揺るがす一冊を書いた。世界を動かしたのは、最初から何かを与えられていた巨人ではない。ほとんど何も持たない一人の人間だった。だが、彼の人生の重みはそこだけにあるのではない。むしろ、その前に学ぶ資格すら与えられにくい場所から出発し、何度も見えない壁に押し返されながら、それでも学ぶことをやめず、家族を見捨てず、自分を卑しくしなかったことの方に、もっと深い驚きがある。良い学校へ入ること、大学へ進むこと、学問を続けること、教える側に立つこと。その一つ一つが、彼のような出発点に立つ人間には、すでに小さな奇跡だった。そして彼は、その小さな奇跡を、才能だけでなく、時給と節度と責任によって、次の一歩へ変えていったのである。人はしばしば偉大さを華やかな瞬間に見る。だが本当は偉大さはもっと地味な場所にある。誰にも見られていない夜に机に向かい続けること。報われない歳月の中で心を荒らさないこと。空腹のままでも言葉を粗末にしないこと。
遅れている自分を見捨てず、まだ来ていない明日のために1ページを積み重ねること。カントの生涯が示しているのは、まさにそのことである。人を最後に支えるのは、才能の速さではない。境遇の有利さでもない。失ってもなお手放さなかった内なる秩序である。母から受け取った言葉。家族への責任。学ぶことへの敬意。人と語る温かさ。そして自分の中にまだ形を持たぬ真理があると信じる、ほとんど祈りに近い忍耐。それらが彼を支えた。それらが彼を遅れの中で腐らせず、貧しさの中で卑しくさせず、孤独の中で空虚にさせなかった。だから彼の人生は美しい。思想が高いからではない。生き方が最後まで崩れなかったからである。倒れそうになっても、なお襟を正す。理不尽の前で、なお声を荒げない。何も持たないまま、なお自分の道を見失わない。その姿は英雄というより、むしろ一つの星に近い。遠く、寡黙で、しかし確かに見る者の方角を定める。そして、おそらく、カントは、そのことを声高に語ろうとはしないだろう。勇気についても、希望についても、人はどう生きるべきかということについても、彼は雄弁に説くより先に自分の一生でそれを示してしまった人だからである。何も持たないものでも歩みをやめなければよい。遅いものでも自分の時を裏切らなければよい。報われぬ日々の中でも守るべきものを守り抜けばよい。そうすれば人は、たとえすぐに勝てなくても最後まで自分であり続けることができる。カントの生き方はそのことを私たちに教えている。いや、教えるというより黙って手渡している。勇気を、時給を、沈まないための芯を。だから彼は読む者を励ます。理屈によってではない。生き方によってである。カントの一生は今もなお語らずして語っている。人は持っているものによってではなく、失わなかったものによって立つのだと。そして彼は自分を見失わず、家族への責任を手放さず、何も約束されなかった人生を人として最後まで生き切ったのである。